どうも、のっちん TV です。ウマ娘動画&鬼滅の刃動画やっていきたいと思います。で、今回はですね、川上プリンセス、こちらがウマ娘に新育成星さんキャラとしてね、実装されました。で、この川上プリンセスなんですけども、これね、固有スキルの発動というか、この演出がですね、完全に頭突きをしていて、おでこが赤くなっているっていうのが、今回ね、実装されて分かりました。で、これめちゃくちゃ頭突きこうしてるんですけども、これって、鬼滅の刃の炭治郎ですよね。そういうところについてちょっと話していきたいと思うんで、まあ、お時間ある方はぜひとも最後まで見ていってください。はい、ということでね、鬼滅の刃は現在ですね、無限列車編がアニメで来ております。昨日のアニメもね、私もネットフリックスで見ました。これもね、アニメね、10月から始まってきて楽しみなところです。で、今回これね、川上プリンセスの話でもあるんですけども、馬娘川上プリンセスは、もともとの史実の馬はかなりね、その暴れ馬というか気性が荒いということがありました。なんで、その所属する厩舎でも、そのモーバに注意というね、看板というか札が掲げられて、その厩舎でね、マジで壁をぶち破ってね、蹴って破ったというエピソードもあるみたいです。それはこのね、ウマ娘というゲームもやはり競馬へのリスペクトが結構すごいものなんで、こういうところもあります。モー娘注意、そんな風に言われたこともありましたわね、遠い過去の話ですわ。ということで、こちらのネタはウマ娘にも収録されています。こんな感じで、この気性が荒くて、まあ、壁をぶち破ったというところから、まずはね、この頭突きのね、まあ、固有スキルというか演出になっていると思います。で、今回これね、鬼滅の刃の炭治郎、これに触れているのも、この炭治郎はね、やっぱ頭突きで有名なところがあります。まあ、これ炭治郎から取ったか、まあ微妙なんじゃないのって思うかもしれませんが、やっぱりね、頭突きといえば炭治郎です。で、炭治郎はそのね、鬼殺隊というのに所属して、まあ鬼をね、狩るね、ものなんですけども、もう頭突きはね、鬼かかわらずいろいろな人にします。まあ鬼にも頭突きしていくんですけども、まあこのね、同じ鬼殺隊のメンバーである伊之助にも早くね、頭突きしておきます。で、さらにですけど、もう頭突きね、誰彼構わずというかね、もう技として一個使っていくのが、もうね、柱に対しても頭突きしていきます。もう柱も鬼もね、もう仲間たちも全部頭突きで分からしていくという、これが炭治郎です。で、これなんで炭治郎出してんのって思うかもしれないんですけども、あ、その前にこれですね。で、この炭治郎の頭の硬さ、頭突き炭治郎めちゃ強いんですよ。まあ、ちょっと鬼滅見たことない人は、それまずね、前提としてちょっとね、聞いてほしいんですけど、炭治郎頭突き強いんですよ。頭がめっちゃ硬いっつって、頭蓋骨がめっちゃ硬いんですよね、炭治郎は。で、これはなんと、この炭治郎のお母さんから受け継いでるようです。鬼滅の刃公式ファンブックというか、なんか公式ガイドブックかね、その公式の設定で、お母さんが昔ね、イノシシになんか襲われてるか、なんかイノシシが襲撃してきた時に頭突きで撃退したというね、エピソードもあって、この炭治郎の頭のその頭突きの強さはお母さん譲り、こんなに美人なお母さんなのに頭突きが強いということもあるようです。で、ここら辺がね、鬼滅の解説なんですけども、こちら、あ、鬼滅ね、今度ね、ゲーム出ますね。プレステ5とか、あとは PS4 とか、あとアプリでも出るんですけども、あ、これもちょっとね、触ってみようと思うんで、ちょっとね、これ構成的にここに宣伝挟むのどうだったのって感じなんだけども、まあ、もしかしたら私もやるんで、今週このゲーム出るんで、まあ、興味ある人は見てみてください。興味ある人だけでも大丈夫なんで、よろしくお願いします。チャンネル登録よろしく。はい、そんな感じで、ここに行きたかったスページ的には。はい、で、これ炭治郎から来てるのかっていう話がありますよね。いやいやいや、もっちんさん、頭突きはだって誰でもできるじゃないですか。別に炭治郎にわざわざ紐つけなくてもいいんじゃないって思ったかもしれません。なんですけど、ウマ娘っていうのはアニメもそうですし、このアプリもそうなんですけども、結構ね、これね、漫画やアニメとかね、他のそのものからのオマージュというかね、そのパロディみたいなのが結構多いです。なんで今回は、まあ私の印象としては、そのね、炭治郎の頭突き、しかも10月に無限列車編のアニメが始まって、まあ、鬼滅の刃ね、流行ってるのもあるし、だから炭治郎から撮ったんじゃないかなっていうね、そういうところがね、ここら辺からもあります。で、まずこれ、ボーノちゃんなんですけども、ボーノちゃん、まあ、でかい、でかすぎんだろうってなって、まあ、実装当時もね、かなり楽しませていただきました。今回もこのね、川上プリンセス、これ、頭突きするのもね、いきなりアプリ開いたらさ、頭突きし始めてさ、
おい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 と思って、いきなりなんだ頭突きのこの赤いのだったのかってめちゃくちゃ衝撃受けましたけど、ボーノちゃん出た時もね、これあテニプリじゃんみたいな感じで受け取った方もいるかもしれません。でボーノちゃんに関しては一応ね、進撃の巨人からの連想とかね、女型の巨人みたいなね、まあ進撃の巨人か、まあテニスの方か分かんないと思うんですけども、まあどっちかからね絶対オマージュしてんじゃねっていうところはありますよね。はい、で次行きましょう。でこちらなんですけど、こちらで、ね、アニメのウマ娘です。アニメのウマ娘にも結構パロディネタが散りばめられていて、今回紹介する以外にも他にもあるんですけども、このシーンはまず、このビワハヤヒデがね、おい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 じゃなくて炭酸抜きコーラかとか言ってね、やりますねみたいな、大したものですねみたいな、このバキのネタで炭酸抜きコーラっていうのがあって、おいおいおいあいつ死ぬわっつって、ほう炭酸抜きコーラですか、大したものですね、炭酸抜きコーラはマラソン練習選手にも、採用されているみたいな感じのあって、元ネタがこれで、そのパロディとしてこのウマ娘のアニメでもね、炭酸抜きコーラというのが出たのもあります。でこの回はねネタが多くて、まあ、他にもいろいろあるんですけども、このねカスタードのなんかこのたい焼きみたいなのを食べるときにも、カスタードとカスケードというねなんか言い間違いをしそうになるみたいなのがあって、でこのカスケードというのは、牧場王です。牧場王ネタぶっこんできたなっていう感じで、まあ、こういう小ネタがウマ娘本当に多いです。なんで、まあ、この炭治郎もね、まあ、頭突きが、炭治郎もじゃなかった、川上プリンセスも、炭治郎から取ったんじゃないかなということにもつながります。他にもね、まあ、探偵のところとかね、このネタいろいろあるんですけど、まあ、ウマ娘のね、アニメとかアプリには、本当にこういう、漫画やアニメから取ったパロディが多いということです。はい、他にも紹介していくと、こんな感じで、オグリの勝利ポーズはこれら、青なんじゃねとかね、まあ、ここら辺わかんないけど、こういうのとか、あとは、まあ、ここら辺はもう本当に有名なところなんですけども、アニメの、このね、決めポーズ、にはやっぱ仮面ライダーじゃんっていうね。でこれは完全にもう狙っている。これだってこんなポーズタキオンしないでしょ。アプリでもこのタキオンポーズあったと思うな。で仮面ライダーをねこう撮っています。他にもあるんだけどね、仮面ライダーで、まあもう一番これ分かりやすいのこれ、必死アマゾンが仮面ライダーアマゾン、これはもうさ狙ってるというか、もうこれは完全にね分かってきたよね、分かるよね、ここまで言ったら分かるよね分かっちゃったよね、気づいちゃったよね秘密に。はい、こんな感じで本当にそのオマージュネタというのが多いです。ちなみにアプリの方でもこういう風にね、爆心王がこの仮面ライダーポーズじゃないかとかね、いろいろあるんですよ。という感じで、今回はですね、川上プリンセスが、まあ一応ね、このモーバーに注意というね、札が掲げられていたという史実のレースから、その気性が荒い、そっから頭突き、頭突きといえば炭治郎じゃんつって、頭突きじゃなくても本当は良かったじゃん暴れ馬を表示するには、なんですけど頭突きになったということでした。はい、ということでね、今回はまあ私が思うにはこれね、炭治郎の頭突きがねちょっと対応されてるかなということでした。でそうですね、あとねアニメね、無限列車編10月から始まってますんで、興味ある人は見てもいいかもしれません。そして、最後にですけども、このねプレステのやつ鬼滅出ます。アプリの鬼滅も出るんだけど、アプリの鬼滅が全然続報がなくて、私アプリゲーム結構リセマラとかね、最初ね、そうどういうアプリなのかなとか面白いのかなとか、結構ねアプリレビューとかもやってますんで、まあ興味ある方はぜひともね見てみてください。この PS5 の方はもう出るんでね、まあこれもね少し触ってみようと思います。ちょっとゲームが面白いかどうかも、まあ鬼滅だから期待されてるかなということで、やります。一応多分まあ時間があれば、そんな感じなんで、よかったら気が向いたら、まあ興味ある人は見てみてください。それではのっちん TV でした。最後までご視聴ありがとうございました。この後ですね、川上プリンセスね、頭突き娘をガチャしたいと思いますんで、生放送動画、これからも、見てみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。またな、バイバイ。